士タケルは18歳の誕生日に襲ってきたガンマに託され、生き返るために仮面ライダーゴーストになって英雄のアイコンを集めて、残された時間はゴーストになった時より99日。逃げろ、逃げ惑え人間ども。何が、ああ、どうなってるんだ。アイコンを持っているのは貴様か。アイコン、なんだそんなもん、知らねえよ。この近々力を感じる。嬉しくなるほどの力をな。感じる。アイコンを持っているのはお前か。残念。でも今から来るから安心しな。はい。ブバッチレミラ。変身ブバッチレミラ。ブバッチレミラ。ブバッチレミラ。俺の縄張りに入ることは許せ。なぜこの人を襲う。貴様が持ち主か。はい、もう立つ。よこせ。世の中そう甘くない。欲しけりゃ俺を倒すんだな。ならばお望みどう。すぐに始末してやる。ああそうそう、お前は死んでるからもう死なないよ。思いっきりやれ。なるほどね。始末する前に名前だけは聞いておいてよ。仮面ライダーゴースト。この敵ガンマ様のエレキ攻撃を受けるぐらい。みんな、どうしたの？お願い！せーの！みんな、ポケモンの本気まで！せーの！それそれ！ダジャクな。その程度の力で我らに勝てると思うのよ。立つ。父さんと俺自身の敵はこの俺が撃つ。オメガドライブだ。大海岸。俺オメガドライブ。何、うん、しびれたぜ。ああ残念だけどあれは外れ。くたびれ儲けだ。どういうこと？お前に分かりやすく言うとあれはガンマの残留資源が生み出した分身のようなものだ。じゃあ何？意味ない戦いだったってこと？そうでもないだろ。資源とはいえ攻撃力は多少なりともあった。つまり目の前にいる子供たちの命は守れただろう。そっか、たまにはいいこと言うじゃん。たまにはない、いつものことだろう。会場のみんな驚かせてごめん。俺は天空寺タケル、仮面ライダーゴースト。そしてここにいるのが俺をゴーストにしてくれた仙人のおっちゃんの分身ユルセン。みんなにはまだ見えてないかもしれないけれど、仲良くしてくれてたらそのうち見えるようになるからね。いきなりなんだけど、俺実は一度死んでるんだ。18歳の誕生日にゴーストハンターの父さんの畑でもあるガンマたちに倒され、謎の仙人のおっちゃんの力でこの仮面ライダーゴーストになって蘇ったんだけど、
ゴーストでいられる時間には99日という限りがあるんだ。それまでに英雄の目玉アイコンというアイテムを15個集めなければならないんだ。ガンマは常にアイコンを狙っている。だから俺たちはガンマを追ってるんだ。やつらガンマを見つけるには3つのキーワード、英雄に関係するもの、英雄への思いを持った人、そして目の紋章がヒントになる。目は古来より英知、そして全能の象徴であり、世界の理を表す重要なものだ。それゆえアイコンには秘められたすごい力がある。英雄のアイコン15個を集まればその力で何でもできる。つまりお前も生き返ることができる。でもおっちゃん言ってたよな、未だ成し得た者はいないって。ガンマは人間たちの夢と命を利用しガンマアイコンを生み出し、新しい仲間をこの世界にどんどん生み出そうとしてるんだ。でも安心してくれ、俺がいる限りみんなの命は必ず守るから。もしまたガンマたちを見かけたら俺に教えてくれよ。約束だ。いいね。今頃やつは俺様の分身体を倒していい気になっている頃だろうか。あの程度の力で我らが倒せると思っているとは肩払いだよ。だがやつは人間の命執着していることがこれで分かった。つまりは人間を利用すればまた奴も簡単に倒せるということ。一度浮き足になった人間を倒すのはたやすいことだ。しかもまだ奴もこの俺様の恐るべき本当の力を何も知らない。奴を完膚なきまでに叩き潰し、人間と恐怖のどん底へ叩き落とせば後の行動も取りやすくなる。さあ、行くぞ。これで準備は整った。ここは我々ガンマにとって重要な場所となるに違いない。あのゴーストハンターこの俺のことには気づいていなかったようだしな。あんたたちガンマのために働いてるのか。ここは立ち入り禁止だ。出て行け。やっぱりな、こいつガンマアイコンに乗っ取られている。あなたはガンマというゴーストに利用されているんだ。このままだと死んでしまう。さっきから何をわけのわからないことを言っているんだね。さあその体から出てってもらおうか。ガンマアイコンを追い出せばいい。目には目をだ。目？そうか、目の紋章か。よくも俺のファミリーを見破った。私はこんなところで何をしてるんだ。おっと動くな。動けばこいつの命はないぞ。卑怯だぞ。卑怯？笑わせるな。それは勝つ覚悟のない者が使う言い訳だ。勝つためには我らは手段を選ばん。お前が我らと戦うのにふさわしい相手かどうか試してやろう。おいおい、ちゃんと手袋を脱げ。
的は何だ。自分の命の復活か、それともこの世界の人間の命か。弱い迷いのあるお前の力などで思いの塊のように我らガンマを倒すことなど到底に不可能なのだよ。やってみなきゃ分かんないだろ。俺を信じる。俺は負けない。みんなの命を守るため、みんなを生かすために戦うと決めたんだ。自分の命も守れなかった男が、みんなのために戦うだと。そうだ、何が悪い。ならばお前は他人のために自分の命を諦められるのか。それは俺はどちらかを選ぶのか。俺にはできない。お前は甘い。考えも戦う覚悟も全てが甘い。そんな貴様の命やアイコンなどもはや微塵の興味もないわ。興味があるだ。人間たちが我らに倒されていく様を成仏しながら上から見てる。お前たち行くぞ。俺だって立派なゴーストハンターになって父さんの仇を討ちたいと思ってるさ。でも自分の命も生き返りたいけど、みんなの命だって守りたいんだ。父さん、俺甘いのかな。あれ父さん、急にゴーストが無理なのかな。見えなくなっちゃった。父さん、さっきまでここで戦っていたはずなのに。みんなにはゴーストが見えてるのかな。あっち行ってね。見えてる。こっちの友達も見えてる。違う、あっち行ったね。どうして急に見えなくなっちゃったんだろう。何か見える方法ないかな。ある。あ、きっとみんながしっかり応援してくれたらゴーストが見えるようになると思うの。みんなこの前はじゃ怖いガンマの世界になってしまいます。なんで。ゴーストはみんなの命を守るため一生懸命戦っているの。今度はみんなの応援でゴーストにパワーをあげたいと思います。お姉さんがせーのって言ったら大きな声で頑張れって。お前はとっくに死んでる。せーの。何、見えない甘いのか。悩みを抱えたまま、そんな小さな声じゃゴーストのところまでパワー届かないよ。もっともっと大きな声で、せーの。声が、みんなの声が聞こえる。タケル、英雄の心を学び心の目を開くのだ。父さん、約束を果たさなきゃ。まだ死ねない。死にたくない。俺はもう後悔しない。二度とみんなを悲しませない。だから俺がみんなの命は守る。会場のみんな、ありがとう。俺分かったよ。この命が消えるその時まで俺は命を燃やしきる。俺は俺を信じる。俺はもう迷わない。どうやら立ち直ったみたいだな。今度は奴らをギャフンと言わせてやろうぜ。みんなのおかげでゴーストが見えるようになりました。ありがとう。ゴースト、みんなを守ってね。ビリリリビリリリリ。
仮面ライダーゴースト、恐るるに足らず。あとはこの会場に集まった子供たちに我らのガンマの協力をしていただくだけだ。お忘れ向きに今日たくさんの人間たちがこの会場には集まっているな。お前たちとこの俺は今日ここで初めて会う。初めて会ったらまずは挨拶だ。俺様の挨拶は至ってシンプル。腹に力を入れ一言押すだ。できるな。それでは会場に集まった人間全員と俺様一人で挨拶だ。押す。それでは行くぞ。押す。子供の声は聞こえるが親の声がさっぱりだ。前の方に座っているのに黙ったままの黙ったままの大人のあなた、笑うとる場合ではない。お兄さんだ。このお兄さん一人でやっていただく。押すってだけだ。頼むぞ。押す。押す。非常に元気があってよろしい。拍手をしてやれ。今のお兄さんのように元気なオスを頼む。それではバラバラに行ってみよう。まずは会場に集まった父ちゃんおじいちゃん、手を挙げてくれ。しっかり手を挙げてくれ。子供たちのお手本になるような元気なオスを頼む。それではお父さんおじいちゃん行くぞ。オス。オス。非常に元気があってよろしい。次は綺麗なお母様お姉様もたくさんお越しになられているようだ。お母様お姉様、はい、手挙げて。子供たちのお手本になるような元気なオスをお願いします。お姉様もしっかり手挙げてくださいね。よろしくお願いします。それでは行くぞ。お母様お姉様、オス。恥ずかしがり屋さんが少々多いようだな。まあ致し方あるまい。ならば次は新一ちびっこだ。父ちゃん母ちゃんに負けるなよ。それでは行くぞ。押す。全然声が小さい。声が小さい。ちびっこ押す。声が小さい。ちびっこ押す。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 やかましい。お前らはどんだけ元気が余ってる。のんきに寝とるわ。それではこの会場に集まったちびっこたちの中から我々ガンマのアイコンをいただくために元気のいい子供たちを2人選び出す。今日のターゲットは赤だ。赤い服、赤いズボン、赤い靴、赤いほっぺの赤ちゃんでも構わない。さあ2人の子供をステージに連れてこい。くれぐれも言っておくが、自分から出たがるようなお調子者だけはやめておけ。何をしてかすかわからんからな。さあ連れてこい。行け。さあどいつにするか。